国会で原子力発電所の稼働に賛成か反対かを国民投票する案が発議され、今度原発の是非を問う国民投票が行われることになった。我が高橋家は全員原発賛成に票を入れること。いいな。ちょっとお前は今度の国民投票どうする？私は原発には反対。原発は続けていくしかないだろう。放射能についての勉強会みたいなんだけど。放射線というのは人間にとって大変危険なものです。ずっと代々この町に住んできた人間が町を捨てるなんて簡単にできることじゃねえよ。原発がなくなればそういったこと全てがなんだ。日本経済のためにも地球も破滅する。赤ちゃんできた。間違ったって気づいたんだったらそれは正さなくちゃなんない。この裏切り者。人間だけじゃないよ。再生可能エネルギーって危険にさらすのは絶対にいかん。原子核が分裂することが分かった。疫学調査が続けられており、今度はいつ帰ってきますか？最初に留守番メッセージが入ってきたのは海、去年のクリスマス前のことだった。この番号が使われてた住所調べてもらったんだけど、こんな電話かかってくるはずがないんだ。どこで知り合ったんだよ。春川、ホースケ君。今日昼飯一緒に行こう。は？もしもし、春川真宙くん。聞こえてるか？時間を超えて電話がつながるなんてことはあると思う？本気であんたを好きになったら殺したくなるかもよ。いいよ。二人でだったら何とでもなる。愛と呼ぶには幼すぎる二人だった。ノーコールノーライフ。タイムカプセル？そう、お互いに手紙を書くの。てっきり飛び降りようとしてるんだと思った。ねえ、このことは大丈夫。二人の秘密。その代わりちょっと付き合ってくれない？大切な人との突然の別れで伝えることができず行き場をなくしてしまった人たちの思いです。楽しかった記憶が辛くて、少しでも楽になりたくて。辛い思いをしているあなたが一歩踏み出せることを相手はきっと望んでます。空を飛ぶ船を一緒に作ってほしいんだ。空を飛ぶ船？島次郎たちが空飛ぶ船を作るためにやってきたのは、発明家のジンと申します。グリーンウッドでは
最近雨が降っていなくてみんな困っているんだ。私はリリー。空を飛ぶ船を作ってこの国に雨を降らせたいの。僕も手伝うよ。みんなで一緒に空を飛ぶ船を作ろう。このままでは落ちてしまう。あ、船の火が。僕たちがくじけちゃダメだ。島次郎たちの勇気が大きく空を羽ばたく。さあ行こう。映画島次郎、島次郎と空飛ぶ船。いつだって僕の。手のひらを重ねたら心に身を委ね、溶け合って流れてく二人で遠くまでどこまでも。好きになってくれはったんですね。好きではないですか。まだ生きてます。もったいないね。中身がまともだったら絶対彼女できると思う。まとも？普通の会話ができれば。普通？先生のこと好きなんです。それ定量的に言ってもらえるかな。先生は普通以下だから私の言うことを聞いて。そんなまじゃ一生結婚できないと思う。え？もう少しで新しい世の中になります。全部読んでます。ああ。まずあの人で練習してみたら。女の人とうまく付き合えるようになる練習。どうやればいい？エビは分かりますよ。うまくいくわけねえだろ。たまに分かんなくなるんです。なんで？先生変わったよね。どういう感情？もう私どうしたらいいか分かんないよ。もう騙されたふりは疲れました。僕も嘘ついてました。君が言ってる普通は何かを諦めるための口実なのか。世の中に馴染めないおかしな二人が嵐を巻き起こす。まともじゃないのは君も一緒。やっぱり普通も大変そうだね。うるさいな。危ないですから下がって。異臭がして4名ぐらい病院が出たようです。指輪線の川端駅までお願いします。薬等番号275番。8時23分。何が真実かということだね。20年の前の話ですからね。そう、
なり。みんな記憶が微妙に違うもんね。一致するはずないんですよ。そんな一致することもおそらく一つもないと思うんです。今でも正しいと思ってるんですか。ある人を死と認めるってそういうことです。じゃあそうなんですか。じゃあ朝原さんは今でも素晴らしい人だと思ってるんですか。僕身体的にダメージ受けてるわけですよ。ここにいる僕を否定できないやつですよ。僕は24時間生きてる間このこれと生きていくんですよ。どう思ったらいいんですか。なんで怒ったんだろうね。まあそれを語るべきとされてる人が表に出てきてない。誰ですか。まあ、競争ですよ。まあ思い出しますか。おばあちゃんのこと。心配かけたですね。心配かけた。はじめまして、坂原です。まずは今日は自分をこう晒しに来ました。同罪だと思います、私はもちろん。じゃあ言うべきことがあるんじゃないですか。どうしてそんなにピアノが好きなん？全部忘れられるから。え？俺が進まずだったピアニストの道も何もかも全部お前が持っていった。ケンタロウ？俺だったらポーランドのオーディションで入賞では止まらなかった。上位にも入ってたよ。ケンタロウは一番になることだけなの。当たり前だろう。そこに行かなきゃ何も始まらない。真面目な兵隊つゆきが暮らすのは毎朝9時から夕方5時まで川の向こう岸の町と戦争をしている小さな町。はい、誰に向かって撃ってるんですか。そんなある日、明日から楽隊に編入するよう通達があったよ。あ、楽隊の兵舎はどこですか。なんだ、戦争の役に立つのか。おお、やっと来た。そういえば今度この町にすごい部隊が来るらしいよ。すごい部隊。夢のようでいてリアリスティック。どんな脅威かは忘れましたが、世界が認める新たな才能が全開。変な音はまだ聞こえますか。向こう岸からの音楽。向こう岸から。仕事がないと困るのです。他の仕事探したら良いです。それでも向こう岸の奴らは残酷だってね。だから息子は戦っているんだよ。一風変わったこの街は私たちの街かもしれない。生真面目楽隊のぼんやり戦争。
守る気はないんですか。始めよう、何万回輝いて、何万回分の明日へ向かい、今日も走る。例えばそう、何万回も誰かにどうと笑われたとしても、僕らは掲げるんだ、 Yes、hey! てめえどさくさに紛れて浜さん引き抜こうとしてんじゃねえよ。小松区長。ああすまん。はい。誰よ。笹山さくら。知らないよ。あなた名前でしょ。呼び捨て。だって私ここに住んでたもん。不思議だね、清志郎はここにいないのに。やめて、なんか怖いよ。あんた一体誰なんだよ。約束したでしょ、仕事が落ち着いたらゆっくり行こうって。はぁ、富士山だよ、湖に映る高さもの。ご主人はいつ頃。うん、もう40年近く。それからずっと一人。でもね、私が清志郎なの。私が玉井と結婚してたけど死んじゃったの。それで今は桜なの。今の旦那さんの年齢だとこの代でもう一回夫婦になるというのも可能だと思いますよ。なんで忘れちゃうんだよ。わかんないで。なんでよ。あんたはなんで死んじゃったんだい。必ず一緒に来ようって。もういっぺん一緒になるって言うんだったらさ、それはそれで素敵なことだね。この子も大ちゃいどかなにも知らんくのに、参加ない。あ、十歳時と来たじゃん。もう行かんかったよ、おばは。一日も教室の中入ってたんよ。こんなにとは考えらんで。もう反抗はな。ちまってぴゃれ、みこがディストイだ。おばはもうこの、僕が行って助かるんじゃないかなって思うし、家賃も払ってるでしょ。年金少ないからさ、大変だ。白浜は80年しかないさ、歴史。炭鉱でできた町じゃん。炭鉱イコール、もういろんな人死んでるもん。行くだけで、なんか。昔の炭鉱の人、かわいそう、惨め。物を引いてあるだろ。昔から。この子も大ちゃんと一緒だわ。こうされた自分もパンやってやるや。うやほえうやほえしゅうはんうせろとえ。ベッドに言うのに。ベッドなきんわんそうこんそうまん。
おお。